左脳で説明する曲が弾けるようになるまでの手の感覚。はい、どうもこんにちは、アーニャです。ということで新シリーズですね。同じことを右脳寄りの説明と左脳寄りの説明で2パターンしていくっていう新企画でございます。先ほど右脳での説明の動画を撮って、それはもう上がってると思いますので合わせてご覧いただけましたら幸いです。本日は左脳寄りの説明ですね。私はぶっちゃけ右脳人間です。バリバリの右脳人間でも、右脳人間って言っても右脳での説明っていうのが感覚感情みたいなのでは難しい部分はあったんですけれども、今度もっと難しいんじゃないかなって思って、どういう風に説明しようってちょっとまだ考えてますって言ったら、あんまり安心して見れないんで、ほぼエンタメとして見てくださいということで、ちょっと保険かけちゃった。このチャンネルではピアノとマインド、ピアノと仕事、ピアノの練習などというテーマで週に2回配信しているので、ぜひ今どっちにチャンネル登録をお願いいたします。はい、ということで同じようにやっていきますね。曲はモーツァルトのソナタケッヘル330です。1楽章ですね。これを私が今から練習するってなったら、どういう感覚で曲が仕上がっていくのかっていうのをお伝えします。もちろんね、アンプとか譜読みとかはあるんですけれども、そういうのっていうよりも手の感覚とかね、そういうのですね。感覚っていうとなんか右脳になっちゃうのか。今回はね、感覚とかより左脳的な説明、論理的な感じとか、ね、そういうのをメインにやれたらいいなって思ってますけれども、まあエンタメとして見てください。めっちゃ保険かけるけどね。私がまずやることって言ったら、腕の連携を取れるようにするっていうことです。例えば左手もっていう音型があるんですけれども、これをもし指の第二関節から動かしちゃうとか言うと、すごい弾きにくいですし、安定感がなくなってしまうので、私は指を動かすときはこの手のひらの付け根から動かす感覚ではいるんですけど、その感じをこの曲でやるっていうことを行います。ですので、こうやって弾いてる時に手首の付け根から動かしてるかなとか、弾きやすい位置に腕が持ってこられているかなみたいな。で、この時に必要以上に力んでしまうと、肩とかもいらぬ筋肉が硬くなってしまって、指も動かしにくくなりますし、手自体も前に出そうと思っても出せない。ちょっとこうやって横に移動するのでもすごい筋肉に疲労が出てくるので、まずは自由に動かせるかっていうのを大切にしています。で、自由に動かせるっていうためには関節が程よく緩んでいるかっていうのが必要になってきます。例えばこの第一関節とかもガチって固めたら、それこそなんか鍵盤に乗せた時にブレやすくなったりとか、鍵盤の底に強い衝撃を与えてしまう、そして下部雑音っていうのが出てきやすくなったりとかするんですけれども、完全にふにゃふにゃでもなんか支える部分がなくなってしまうんですね。そうすると打鍵のスピードも落ちてしまったりとかして、そこにつくスピードも落ちてしまったりとかして、思ったような音も出せないし、結局安定しづらくなってしまうので、基本的に必要のない力みは抜いているけど、こうやってどこで乗せたらこの第一関節も安定するかなみたいな、こうやって乗っけて今こうやって触っても今ペコペコするんですよ。でも必要以上のテンションはかけていないし、必要以上のテンションをかけるとやっぱり関節は曲がってしまって安定しなくなるので、あんまりそこに強い衝撃を与えないっていうのと同じですね。関係してくるんですけれども、ぐにゃぐにゃともならないけど、でもちょっと安定するよねみたいな位置を探して、うまく手首とか肘、肩、背中などを使って乗せていきます。そうやって鍵盤上に乗った時に、どの位置に手がいたら安定して弾けるのか、どの位置に例えばこの音型の時に腕の位置を持ってきたら変にテンションもかからず、力まず、ぐにゃぐにゃにもならずっていう感じで弾けるかっていう位置をまず探していきます。で、この時も重さの移動ですね。指で弾こうとしないで、まずは
手首で持っていってあげたりとかします。手首とか肘をちょっと前に出し気味にして持っていってあげます。この時の方向性の指標になるのが尺骨と胸骨です。この2本の骨があるんですけれども、その2本の骨がなんか鍵になってくるので、その2本の骨を結構指標にして持っていきます。7月28日デュオコンサート開催、詳細は概要欄からチェック。ある程度でゆっくり弾いて安定するようになってきたなと思ったら、今度はもっといろんなタッチをしていきます。早く弾かなきゃいけないので、早く弾くときっていうのはゆっくり弾くときとはまたちょっと使う筋肉とかが変わってくるんですね。変わってきたらやっぱりファッて腕を反動で上げたりとか、ちょっと前に背中の方からパッて出したりとか、この肩の前の方から出したりとかするっていうエネルギーがゆっくり弾くよりもかかってくる場合もありますし、手首とかの動きはちょっと小さめになることもあるんですよ。ですのでまずこうやってゆっくり弾く状態で安定するようにはなりました。その後は早く弾いても安定するっていうことをやっていきます。っていうので、なんかゆっくり弾くとまあうまくいったけれども、早く弾いたらうまくいかないっていうところもある。そういうところはちょっとこうやって同時に弾いたりとかして、ちょっと同時に弾くとか、2音だけを取り出して本当に弾きやすい位置にいるかみたいなことを考えたりとか、ちょっと手の違うところ、私はこの手首の付け根から指を動かしているんですけれども、そこの筋肉をちょっとだけアクティブに使ってみる、下に動かしていくとかね、そういう感じでちょっと実験をしていきます。っていうのがちょっと今ファミっていうのが不安定だったんですけれども、っていうグループで撮ったりとか、でちょっとファミミーまで弾いて、音と音のつながりを弾きやすくするにはどうしたらいいかっていうことを意識して練習しています。難しい、もうつくづく私は右脳人間だと感じさせられる回でした。最初はこうやって腕の動きを理解するために弾いていましたけれども、最終的には早く弾くときに反動とかもあって離れることもありますよということで、より腕の筋肉とかの使い方もちょっと変わるところもあるかもしれないし、なんなら瞬間的に取った方が弾きやすくなるっていう可能性もありますという感じです。はい、まあ同じぐらいの分数取りましたけれども、皆さんどっちが好みでしたか？私はね、バリバリ右脳人間っていうことが分かったんですけれども、今回そこまでこの筋肉がどうとかっていうことまでは言わなかったけれども、結果的にどっちの要素もあった方が伝えやすいし分かりやすいんじゃないかなって今回撮ってみて思いました。ということでね、この動画2本一斉に公開されると思いますけれども、ぜひ両方見比べてみて、左脳の動画で言ってることは分かんなかったけど、右脳の動画で言っていることは分かったとかね、逆に右脳の動画で何言ってんだって思ったことがこの左脳の動画でちょっとエンタメチックにはなったんですけれども、分かることもあるかもしれないっていうので、ちょっと見比べたりとかして、自分はねどういう説明の仕方が理解しやすいのかなって、すって入ってきやすいのかなみたいなのがね、自己理解できたらいいんじゃないかなって思います。難しい、私は難しい。これシリーズ化しようとしたけどもうやりません。バリバリ右脳で説明するのはやるかもしれないけど、もう左脳では説明しないと思います。ちょっとでも参考になることがあれば幸いです。ということで、この動画がちょっとでもいいなと思ったら、ぜひ高評価、そしてチャンネル登録をお願いいたします。 SNS や商品なども概要欄に貼ってあるので、興味のある方は見てみてください。それでは本日もご視聴ありがとうございました。アーニャでした。バイバイ。